がなぜお前たちに歓喜するのか。アハルテ家の馬の運命。現在世界には250種以上の馬が生息しており、そのうち3種のみが純血種とされています。アハルテ家種、アラブ種、それに英国種です。なぜこの最も古いアハルテ家種に最も鮮烈な、そして悲劇的な運命が巡ってきたのでしょうか。この世界的に有名な馬は世界選手権、オリンピック、品評会などで何十回もの最高の栄誉を勝ち取っています。その全ての名は挙げませんが、中でもセルゲイ・フィアトフが騎乗して第17回1960年ローマオリンピック大会で金メダルを勝ち取った黒い馬アブセントは、その後世紀の馬の称号を得ました。米国、フランス、ロシア、ドイツ、オーストリア、その他の国々で繁殖しているこのアハルテ家種の創出にどんな人が立ち会ったのでしょうか。アハルテ家種の記憶はいつまで遡るのでしょうか。マケドニアのアレクサンダー大王時代の人々、そしてその後に生きたギリシャの著述家ヘロドトスとプルタークは、ペルシャのダリウス王、クセルクス王の功軍を示す際、記す際、この非常に高い評価を受け最高の馬とされたこの馬のことを何度となく思い起こしています。この馬のおかげで戦いに勝利を収めています。この高貴な動物は我々の基礎の土地に住む人々にとって信頼できる同行者であり補佐官でした。2差の馬は美しさでは右に出るものはなく、強大な王にふさわしいこの馬は堂々と首を高く上に向け称賛を浴びて金色に輝くたてがみをはためかせたと、紀元後2世紀のアハルテ家種の素晴らしさについてギリシャの歴史家アピアンが記述しています。またアハルテ家種こそが世界のヨーロッパ文化の最も主要な担い手であったという論には根拠があります。全世界のヨーロッパ文化の創出はこの貴重な血の最後の一滴のおかげだったとアカデミー会員ウィットが書いています。アハルテ家種の要望は何世紀にもわたり磨き上げられてきました。馬の美しさは特に頭の形と高く優美に反り返った白鳥のような首で決まります。前足と首の弾力性は馬の餌を入れる溝のおかげです。馬は首を曲げ前足をかがめるしかなかったのです。馬は自分の主人に忠実であり家族の一員と考えられていました。人々の間では次のようなことわざがよく語られます。朝起きたら父親に挨拶し、それから馬に。トルクメン人は馬に対し優しい気持ちだけではなく情熱を抱いて馬を粗末に扱うことは罪悪であると考えています。
馬が亡くなった場合、人間と同じように埋葬されます。コペットダックの山麓地域は商業道路、大正道路の交差点となっており、特別美しい馬の噂が世界中に広まりました。そして馬は買い上げられ、盗まれ、戦利品として連れて行かれたのです。古代ニサの遺跡では、現在のアハルテケシュと全く同じ馬の遺骨と馬の絵がニサ領域だけではなく、トルクメニスタンのアルティンデペ地域でも紀元前2000世紀の地層から発見されました。アハルトケシュは古代のパルキア文明とメルブ文明の発展と滅亡の証人でした。彼らはこの土地の住人たちと共に厳しい歴史的事件の激流に巻き込まれたのです。紀元前4世紀にはマケドニアのアレクサンダー大王がカスピ海沿岸から連れてきたアイパ・プセーファルの故郷に大軍を伴って出征してきたのです。教師キールと同様、アレクサンダー大王はバクトリアの王女ロクサーナとの結婚のおかげで自分の軍事的成功に不可欠の世界で最も早く最も忍耐力のあるアハルテケシュを獲得したのです。7世紀には中東・近東の陥落の後、西トルクメニスタンにアラブ人が侵入してきました。彼らは激烈な反抗に遭い、アハルテケの馬の戦闘能力、美しさ、そして偉大さに驚嘆しました。そして戦争の掟に従い、アハルテケの馬は戦利品となり、多数の馬がシリアに連れて行かれました。おそらくこれらの馬の血がアラブ競走馬の改良につながったのではないのでしょうか。13世紀、大モンゴルのチンギス・ハン部隊の侵入もまた我らの祖の苦難に満ちた土地に血を注ぎました。ニサとメルクは完全に破壊されました。人々は馬と一緒に逃げ、無防備の土地から砂漠へ去りました。馬は全ての難儀と苦悩を人々と分かち合い、
最も悲劇的な時代を生き抜く助けになりました。昔も、そしていつの時代でも、アハルテケシュは獲物、戦利品として求められました。軍事介入、内戦のため、アハルテケシュはロシア、英国、アフガニスタン、インドに連れて行かれ、父祖の血から種が絶えてしまう恐れがあったほどです。アハルテ家の馬はこれらの国々でも最高の種の繁殖改善に大きな役割を果たしました。自分の住まいを侵入者から守ったり、戦闘に参加したりしていても、トルクメン人は自分の馬とは絶対に離れませんでした。もし馬だけが戻ってきたとしたら、主人の運命はそれで分かりました。1924年はアハルテケシュにとって不幸な年でした。文明の接点に位置するトルクメニスタンは世界の大改造を目論む歴史的事件から逃れることはできませんでした。国境が現れました。トルクメニスタンは国家を作り、ソ連邦の大家族に加わりました。個人所有の変更は国民経済、生活、そして文化に逆説的に反映されました。馬屋に馬を置くことは禁止され、馬は集団農場の所有物となりました。トルクメン人の家族では馬は友、そして血と心で結ばれた親類とみなされていましたが、自主的に国に差し出すことを求められました。馬は実に素晴らしい生物であり、砂漠の民にとっては妻よりも息子よりも、そして自らの命よりも大事なものでした。このユニークなアハルテケ馬を集団農場付属の家畜一般のリストに載せるとは、当時の指導者はなんとバカな間違いを犯したのでしょう。世界的に有名なアハルテ家の馬の運命への不安が1935年の30人の騎手によるアシガバッド・モスクワ間競争を実現させました。この競馬によりアハルテ家種に与えられた能力、そしてわずかな量の食料、水だけで山を越
砂漠草原山を走る類いまれな持久力耐久力が確認されました。馬は84日間をかけてほとんどがカラクム砂漠を通る 4300km を走り抜きました。しかしこの種を作り上げるために何百年もの自然と人間の営みがあったことには誰も考え至りませんでした。まさに大祖国戦争の直前、トルクメニスタンで騎馬部隊が創出され、ファシストの大軍との戦闘に参加しました。人々の間で前線におけるトルクメン人騎手の勇気は伝説的に伝えられています。凱旋パレードに参加するため、多数の素晴らしい馬からアハルテケ馬が選ばれました。1945年のモスクワ赤の広場での凱旋パレードでは、ジューコフ将軍がこの馬にまたがったのです。しかしアハルテケグマに対する世界的名声や称賛も古代聖出芸術も種の絶滅の恐れを消すことはできませんでした。国家にとって純血種の馬を維持することは不経済であり、集団農場は何とかして手放そうと試みました。思い出すだけでも恐ろしく、話すにも舌が回りません。これがお前たち民族の誇り、伝説のアハルテ家の運命なのか。命ある限り人間と行動を共にして戦闘に立ち向かい、我らと共に全ての苦難に耐え、お祭りで神々しく輝いたお前たち、本当にお前たちの最後の時が来たのか。
アハルテケ氏の運命に対する心配は最後の望みとして社会と政府の注意を喚起する方向に向かいました。アハルテケ馬の命と運命の急変は純血馬の食肉利用を絶対的に禁止し、馬の個人所有を許可するという1986年のトルクメニスタン閣僚会議の決定により起こりました。この決定は当時の閣僚会議議長、現在のサパルムラット・ニヤゾフ大統領によって署名されました。1988年の新たなアシガバッド・モスクワ競馬はトルクメンの競走馬の解放と新しい生活を全世界に知らしめました。現在トルクメニスタンの国章の中央部にはアハルテケ馬の姿が描かれています。トルクメン大統領令により毎年4月の最終日曜日はトルクメンの馬の日として守られています。人々は友を見捨てることはない。お前たちアハルテケ馬の忠誠に応えて、我々は古い昔から今日までのアハルテケ馬の全生涯を表現した記念碑を建てよう。人々と共に自分の歴史を築いてきた馬の見よアハルテケ馬、お前の星が出た。我々は信じている。この星はいつまでも消えることはないと。